これグリコやグリコグリコこうやって俺こうやっていろいろやっちゃういろいろやっちゃう道頓堀の有名なグリコのとこあるじゃんこっちのとこねそういろいろやっちゃうやろうホリエモングルメ祭り in 大阪っていうのが以前開催されたということで川沿いの一番有名なグリコの真下で踊らせてもらったからそうね真下その様子ぜひ見てくださいあそこって踊れるんですかそうびっくりしたというわけで行ってみましょうはい早さあやせやこお客さんじゃないんだよ、ね、お客さん向こう岸だから俺個人的なこの動画の見どころがあって最初の15秒20秒ぐらい見てほしいんだけど後ろに堀江さんがいらっしゃる俺たちまあ一応オープニングでオープニング見ていただきましたって堀江さんとユニクロ解説などで有名な YouTube でも話題の MB さんっていうおしゃれというファッション解説の方がいらっしゃって堀江さんと MB さんが対談されるというか後ろにスタンバイしてるスタンバイしてましたよく見ないと気づかないけどそれで堀江さんが宝船が始まったらストーリーか写真かなんかこれ撮ってくれた嬉しい気づかなかった人いると思うえいないよね気づかなかった人いかない人しかいないガッツリこうやってくれたら嬉しいですねでその後にファッション解説で有名な MB さんもめっちゃ手拍子してくれて踊らせてる、うん、MB さんの心が踊っておりますいや嬉しかった実は僕らがプロになったばっかりの頃って、はい、いつの日か宝船とグリコの真下で踊れることができたらどんだけ幸せかみたいなことを言ってたわけあ言ってた覚えてるよ7時前の劇場公演の MC ですからねそうそうでそれで実際にグリコの真下で踊れる日が来たからね永遠実行すごいよね本当すごいで俺たち的には大阪ってそんな頻繁に行かないからあのグリコの真下で道頓堀で踊る信じられないわ信じられないじゃん超信じられない東京で例えるとどんな東京で例えると浅草寺の雷門の真下で踊るみたいな俺だって警察来ちゃうからね大変だよそのくらい信じられないじゃんそう信じられないでねテンション上がってこいつが TikTok に信じられない場所で阿波踊りしてきましたって言って動画を載せてたそれはそうだよねしたらコメント殺到して何が信じられないんですかこの場所はよくイベントやってますって言われてこの話をするにあたって結構多分この1分ぐらいちょっと騙したと思うんだけどこの話がしたくなかったじゃあ10って話したんだけど僕15秒ぐらいの動画を毎日上げるっていうのをやってるわけですよでまさに今の話でこんなとこでやれるなんて信じられないっていうふうなことを僕は素直に思ったの素直に素直にピュアで信じられない場所で踊れたみたいなコメントをつけて TikTok 上げた本当にピュアな気持ちでそしたら次の日通知バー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 来て結構なめっちゃ来てよっしゃバズったと思ってコメント欄見たら信じられないの意味が分かりませんええ怒られた怒られたよ大阪の人はやってんじゃないよ道頓堀いろいろ他のイベントもありますよ分かりますとただね怒られたよなんで例えば大阪の悪口めいたことを言ってるとかそういうことだどうぞ全然どうぞ怒ってください1ミリも言ってなかった信じられない場所で踊れたっていうさ信じられますとか言ってたいや信じられる僕なりに信じられなかったんですよみたいなこと最初優しく返したらあみたいな感じすげえ言ってまあでもそうやって反応があるっていうぐらい道頓堀っていうのは深みがあるんですよ大阪の方々の大阪愛の強さを感じた多分ね人生初炎上かも大したくないよそこまでじゃないよなんかちょっと落ち込んでたよねいやー面白かった信じられないって使う時気をつけよいやそうそう信じられないと思われる方もいるかもしれないですいや優しいむずぜひこのコメント欄は優しく書いて
ありがとうございました。